皆さんこんにちは。焚き火ルードキャンプです。今日はここにいつもの野営地に来ています。それでは早速焚き火ルードキャンプやっちゃいましょう。
ストーブってめちゃくちゃあったかいな。さてビールも飲んだしワインでも飲もうかな。相変わらず風が吹いてるね。だいぶ風が吹いてるわ。ああもう眠い。もうテントに入って寝ようかな。もう今日はお休みです。結局ずーっと焚き火でしたね。ご飯も食べずにお疲れ様でした。